皆さんこんばんは、バンカラ代表の生田さん組、やってまいりました。フェスじゃない、違う、新しい新シーズンがねやってきたみたいでね、本日も遊んでいきたいなと思うんですけども、新武器そして新ステが追加されたのかな。はい、臨時ニュース来ました。待ってフェスだった、あれごめん、みんななんかフェスだった、ごめん、本当にフェスだった、知らずに言ったらフェスなんだ。ごめんなさい、声ガラガラなんですけど。今回のお題あれだよね。この子と3人だよね。この発表するで。えい。今回のフェスのお題は、ウェイ風花打つ方、万太郎ということで、1周年記念ですね。うわー。みんな喜んでる。てか誰が勝つかな。これ、スパイシーな仕切り役風花と、笑顔満開、恐れ知らずの打つ方。そして、エイさん、大きなヒレで全てを受け止める万太郎の、万太郎です。万太郎、万太郎です。いや、みんなどこに入れるかさ、これさ、打つ方ちゃん結構人気なんだよ。いや、風花か。風花が人気で、で、打つ方が全然勝ててないから、みんな打つ方ちゃん入れようかなっていう人たちが多かったんだよね、ネットの人たち。俺はそんな印象なんだけど、皆さんどこに投票するか決めましたか？リーダー決めんのこれ。リーダー決めるのかな。まあ、でもリーダーにふさわしいのだからそうだ。ここで決まるのか。誰がリーダーかね。万太郎をリーダーにすんのはちょっとなんか、いや、いいのか悪いのかなんかどっちでもいいみたいな。新シーズンじゃないのか今日は。フェス投票だったんだ。マジか。あれ？カメラが回ったままじゃぞ。えい。機材トラブルで回ったのかな？たった今緊急ニュースが入りました。熊さん秘書か、やっばい！ビッグランも来た！すげえ！え、こんなニュースの入り方は初めてだね。ビッグラン警報だ。今回ナンプラー遺跡でやるんだ。で、なんだこれ。なんかヘリコプターのね、置物もらえますね。新しいさ、いるのかな、新しい。タツとか、大物鮭、お頭鮭みたいなの出てくるのかな。新武器のマニューバー、熊さんマニューバー出てくるのは知ってるんですけど。あー来た、ここを待っていました。新シーズン、なんか始まるまでに時間を要して申し訳ございません。新武器イグザミナーモップリン、これもねちょっと使っていきたいなと思うし、新しいね、サブとスペシャルが一新されたカスタム系、コラボ系、テスラ、ヒュー全部出たので、あ、ネオもソレーラーもデコも出ました。新武器めっちゃありますね。そして新ステージ高橋、経済特区、そしてお評開運。今までスプラ2のステージがセットで出てたところが、スプラ3で初めて出るステージが2個追加されるということで、新しい。新しい、本当に新しい。時知らずいぶし工房、これはサーモンランですね。もう盛りだくさんじゃないですか。秋のアップで、これはスプラ2でもあったけどさ、ねえ、時知らずってあれだ、ごめん、俺ずっと四角い箱の中に、ね、囲まれてると思ってたけど、プロペラ使うステージだったわ。訂正させてください。あ、ナンプラン遺跡と、高橋経済特区が縄張りバトルで出てきてますね。縄張り、じゃあ、やってみるか。いや、いろいろ新しいステージでやるのはね、ちょっと、新鮮なものがあるので、そして新しい武器でね、やってみたいですね。どうしよう、武器買うか。あー、見て、出てきた。俺結構武器のチケット持ってるから、全部使えば買えるかな。とりあえず買いたいやつどんどん買っていこうか。で、武器中の話がね、長いんですよ。毎回。ちょっと早く喋るのやめていただければ嬉しいですけど。ちょっと待って。長いよ武器中。わー、オッケー。ちょっと買っていこう。一個ずつ買っていこう。で、これがイグザミナー、新しい、武器ですね。で、モップリン、テスラも買っとこう。で、傘買って、ジェットパックの傘なんて嬉しいよな。で、スクリュースロッシャー、お風呂。ほとんど買ったけど。まだある。トイチューバーもある。あ、キウもある。クッキーフギルスライバー。あ、全部買った。全部買いました。ちょっと試し打ち行こっか。どうしよう。イグザミナーちょっと使ってみたい。どんな感じなんだろう。クーゲルシュライバーみたいにチャージして、まっすぐ飛ぶね。あれ？ 2 回チャージできて、
人づくは早い。なんだろう、なんだろうね、これ。あ、でも普通に、なんか普通にいい感じだけど、俺使いやすいかもしれないんだけど。サブもカーリン、あれでしょ、エナジースタンドでしょ、ありじゃない、ありじゃないこれ。半分チャージでも結構届くと思うんだけどな。え、普通にいいけどね。これ使えば足も速くなると思うし、ほらほら連射も速いし、どうでしょうか皆さん。これイグザミナーと、あともう一個ね、モップリン、チャップリンみたいな名前のモップリン、あれかな、モップを入れて洗うやつだね、これね。2個あるから。お、 2発出る。うわ、なんか重いな、重い。90ダメ入るけど重い。ま、な、なにこれ。重い。あ、振れば2発出る。なにこれ、なにこれ、なにこれ。え、これだけ、なんか他にないのかな。え、これで終わり。なんか技ない、ジャンプしながらとかさ。ちょ、モップリン、モップリンよくわかんない、なにこれ。ちょ、モップリン使おうか。ちょっとインクがすぐなくなりそう、これ。マジインクがすぐなくなりそう。え、マジか、モップリン。なんか俺思ってたより違うな。はい、マッチングしました。ナンプレ遺跡です。新ステージにはならなかったんですけど、初めてモップリン使って戦っていきたいと思います。多分みんな使ってくるんじゃないか、新武器を。ね。モップリンとエグザミナーばっかですね。で、これ2発出るから、こうやって塗れるんですよ。ただ、綺麗には塗れないよね、これね。塗りはできるけど、重いんだよな。ほんと、洗濯機振ってる感覚。はい。一応90ダメ入るのそういうことですね。塗るときは、こう、ぶん回して、いくのが、ダメだ。あ、やばいやばいやばい。危ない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 。あれ無理だな。ナイス、うまい、モップリン。モップリン使えばいい、見事に。ここに、イグザミナーや、あいつ。当てるわ。オッケー、90入った。頑張れ。ナイス。よいしょー、ナイス。90入った。フルフルフル。そこいる、そこいる。そこいる。こんにちは。行くぞ、皆さん、こんにちは。オッケー、倒したよ。意外といい感じに、この、ね、サメちゃんが入りましたね。上取った方がでっかいし、でも塗りが、あれなので、味方が頑張ってくれてるので、ちょっと、モップリン塗りで塗ろう。この、ダブル塗りで。モップリン塗りオッケー。なんだモップリンって。名前面白いな。モップリン。こういう名前なのかな、モップリンっていう。っていう名前だったら面白いけどね。モップリン入った、ダメージ入った、いいダメージ入った、モップリンの。モップリンダメ入った。モップリンダメ。モップリンダメ入った。モップリンダメ、バイバーイ。ごめん、飛んできてたのか、見えなかったな。ナイス、味方一人が頑張ってる。俺飛びたいけど、これこの汚い塗りで、モップリンで塗りたくね。モップリンで塗るの大変かも。なんか大まかにダイナモみたいに塗るのはうまいけど、細かいとこ塗るのが大変かもな。イグザミナー倒したいな。なんかいる、いるの分かってる。あ、ダブル攻撃できた。あ、すごい、モップリンの今いい感じだね。オッケー、モップリンいった。やばい、なんかいる。オッケー、たぶん、モップリン強い、モップリン強い。見た？みんな見た？オッケー、して倒して。モップリンダメ、入った、モップリンダメ入った。モップリン、オッケー、オッケー、オッケー。モップリン入った、やばい、やばい、入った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 、強い、強い、強い。モップリン強い、ごめんね、やられちゃった。一回引いてよかったな。
ただ自分の塗りが甘い、自分の塗りが甘いけど、これ塗られなきゃいける。塗れば勝てる、上から塗ればもうプリン塗りで勝てる。オッケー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 。貯金がある、貯金がある、縄張り貯金があるからすげえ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 、イエーイ。なんか別に悪いとこは綺麗に塗れないとこだけど、普通にキル入るし、90ダメって結構でかいから、バケツで一番ダメージでかいんじゃないかな。ナイス、グータッチ。はい、よろしくお願いします。ちょっとエリアの方に、おー待って、ステージある、あ、ステージが新ステージに変わっている。モップリ行こうぜ。相手モップリいないわ。でもなんか重い武器ばっかだね、相手ね。シューターいねえし、こっちもいないし。待って、すごい、なにこれ、高橋狩りだ、真ん中で。ここイグザミナー強そうだけどな。え、こら、当たった当たった、モップリン攻撃が当たりました。あ、ただ、ただ、どうしようこれ。モップリン攻撃90ダメ入ったけど、こっからだな。なんか手よいか泳いでるし。オッケー、入った。おっ、危ない危ない。助けて、あ、ごめん、逃げれなかった。ハイドラント、届かないかもな、下から。ここの下結構高いな、高橋経済特区。高い。高橋ガニだ、やっぱ、マジで。マジで高橋ガニ。これさ、スペシャル溜まってもさ、俺さ、あ、ありがとう。この武器さ、あ、OK、倒した倒した倒した。この武器のスペシャルさ、溜めちゃんだからさ、なんか微妙なんだよな。ナイス。オッケー、ナイスナイスナイス、オッケー、返した返した。どこが強いんだろう、高橋。ナイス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 、当たった当たった当たった。右にあれいますね、手よいかなんか勝手に泳いできた、泳いできた。あ、俺のとこ来てる、手よいかが泳いできた。モップリン攻撃、モップリン攻撃して、オッケーオッケー、モップリンの90ダメ入れて、オッケー、90ダメ入れて、ハイドラそこか。ほら、敵の高台取っちゃっていいよね。これ取っちゃっていいよね。こんにちはして、ナイス。90入った。あ、もう行ったろ、ダメが入らない、ごめん、90しか入れなかった。いいぞ、それでこい。あ、終わった。ここの、この高台強いって、あのね、バレル使って上行きたいなって思ってる。でもモップリン普通に、なんだろう、重い洗濯機みたいな感じで使いやすかった、面白かったです。ナイス、グータッチ。あ、よろしくお願いします。高橋経済特区と縄張りバトルの方をねやりました。ちょっとステージの形は違うかも、さっきと違うかもだけど、イグザミナー使って今度は戦っていきたいと思います。武器も買いました、新武器だらけなんだけど、ここでワイパーを使ってるし、シャブマガネを使ってるあの子は多分自分の武器大好きな子たちだね。まあいいですね、それね。すごい頑張って塗ってくれてる、これも塗ろう。まずは塗って、この武器のいいとこを確認する。まずは塗ると、オッケーオッケーオッケー。で、あー、やばい、あー、めっちゃ当ててるけどダメこれ。あ、もうやらかした。とりあえずやめてもらっていいですか、これ使って。めっちゃ狙われてるので。めっちゃ狙われてるんで、ちょっとあっち戻って、OK。イグザミナー結構連射力あるし、真ん中取られるのあれやだな、あそこな。あそこずるいな。あそこずるいな。あ、いけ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 。下からやれないかな、無理かな。無理か。あ、しゃあないしゃあないしゃあ、ごめんね、やられちゃった。まあ、塗りは、いい感じにできてるので。あの上のをどうやって倒すからね。うん、こっちからやれ、あ、に1枚落ちたけど。そこいる。あ、いや、もう。オッケー、これは1だね。オッケー、今、イグザミナどかしたから、仲間がここで前出れればいいんだけど、今度は弓が来ちゃったな。弓が。弓が来ちゃった。ああ、ああ、ああ。
どうしよう、これ耐えだな。ゆっくりやった。耐えですね。めっちゃ狙われてるので、ちょっと、仲間この下から行ってくれないかな、この、金網下からやれると思うから。金網下から行ってくれれば。みんなこれあげる。立って。ちょっと削ったけど。あ、いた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 。弓がめっちゃ見てくるな。ナイス、ナイス追い上げ。これ、溜めたい。溜めたい、これ。いや、ごめん、ここいるの分かってたけど、後ろから。どんまいどんまい。ナイス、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 ナイス。ウルショット強いね。で、これ普通に行っていいよね。普通に行って、真ん中取ったもん勝ちなので、エグザミナー空いている中で。これ一人やった。ただめっちゃ狙われてる。このデコイは、いいので。いや、一人やった。オッケー、二人やった、二人やった。これでかいぞ、でかいぞ。いいぞ。イグザミナー攻撃が。そして、ナイス、3撃、3撃、3撃。飛ぶ、飛ぶ、飛ぶ、飛ぶ。周り塗ろう、周り塗ろう。周り塗ろう。オッケー、オッケー、このまま。敵陣地塗ろう、敵陣地塗ろう、敵陣地塗ろう。オッケー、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 どう？最後押し込んだんじゃない？いや、相手にもイグザミナーいると戦いづらさはあったけど、どうだろう、押し込めたか。いやー、ダメか、あとちょっとか。もうちょい周り濡れてればか。今、最後。いやー、惜しかったなー。惜しかった。はい、よろしくお願いします。高橋 KZ特区です。ガチエリアの方ですね。縄張りは終わったので、こっちにしました。イグザミナー使って戦っていきたいと思います。ブラスターいいね。金網下からブラスター強いと思うので、金網下までの道を作ってあげるのが、この役目かもしれない。で、まずは道を作ろう。こうやって。あ、下登ってくる。ただ届かないね。届かないから、一応道だけ作っとこう。仲間のために道だけ。ナイスナイスナイス。道作りのうなちゃん。これ、マニュアだから気をつけて。いや、待って、あと一発？三発ぐらい当たったんだけど、残念ですね。しゃあない、しゃあない、しゃあない、しゃあない。強かった、マニュアが。いや、でもマニュアをここで使ってるの珍しいですね。おー、オッケー、ナイス、カニを。強いだ。9日に強いから、中でな。削ってる。うぃ、危ねえ。はい、ナイス。カニはかわいそうなスペシャルですね。カニじゃねえ、サメか。はい、でも2枚落ちてて、これあげる。OK、やった。で、塗ろう。いやー、すごい。壁打っちゃってる。どんくらい長い時間打てるのかわからないからさ。結構長い時間打てるんだけどさ、このスペシャル。OK、結構塗れるんだけどさ。倒した、危ねえ。うわ、なんかラグがすごい。確かにインク後から飛んできた。頑張れ頑張れ。あー、ここに使うわ。使っていこう使っていこう。しっかり使っていこう。もう一人倒したよ。もう一人やれそう。あー、早いな。エリア塗らなきゃ、エリア塗らなきゃ、エリア塗らなきゃ、エリア俺がキープしなきゃ、オッケー。売るの分かってる。届きはしない。エクスプロッシャーなんて珍しいですな。ここ来ると敵を抑えたい。ナイス。おっと、危ない。ちょっとやばいな。ちょっと一回塗られてごめんね。一回溜めて。ごめーん。これだけ置いといた。あれだけ置いといた。あれ消えちゃうのかな？押しとった。これで、一回塗って、一回塗りまして、ナイス！キープして、オッケー倒した！ああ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 あ
でもね、今ね、あれだったので、ドリンクだったのでよかった。こうされたけど、これは、大丈夫だ、多分。倒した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 。塗りまーす。え、な、全然やれないんだけど。めっちゃローなんだけど、やれない。めっちゃ当ててるけど、めっちゃ当ててるけどやれなかったです。オッケーやった。なんか転がってきた。カリングボム転がってきた。残念残念。これでも飛べるので飛んじゃって、ぐっちゃぐちゃだけどめっちゃいい試合してて楽しい。ガチエリアって感じの試合ができてるので楽しい。オッケー、カバー入れた。これ上、別に上わざわざ行く必要もないな。下からこうやって打つのもありだな。エリアキープしよう。マジでエリアキープしよう、これ。エリアキープして、これ取って、このまま入るか。OK、倒した。相打ちだろ？残念。エリア、エリア、エリア、エリア。エリア、エリア、エリア、エリア。エリア、エリア。エリア。ナイス。登ってる登ってる。危な。危ない危ない危ない。オッケー、倒した倒した倒した。ただ7秒6秒か。ギリギリ取られちゃったな。ギリギリ取られちゃってる。いや、これあいつなんだ。くっそ。残念残念。惜しい。これ飛べたらいいんだけど。飛ぼ。飛ぼ。あ、なんか来てる、やばい。カニ来てるわ。カニ来てるわ。あ、惜しいな。うわぁ。みんなやられちゃった。いい戦いだった。いや、楽しかったけどな。悔しいな。イグザミナーでも使い方が分かってきたけど、勝てはしなかったから、俺的にはやっぱモップリンの方が合ってるんかな、やっぱ前線武器の方がね。楽しかったです。ありがとうございました、イグザミナー。はい、マッチングしました。高橋系ザタクガチエリアです。ちょっと武器を一新しまして、新しく追加された、この、洗濯機。洗濯機自体が俺もともと使ってた武器だから、使いやすいし、で、ね、新しいスペシャルとサブがついた、ポイントセンサーついたので、こちらで戦っていきたいと思います。個人的には、すごい、好きな、あれ。やれるこれ。俺知るかも。あーごめん、ちょっと壁がなかったな、前に。相手のジムワイパーに切られた。あ、うまい、ダイナモかな、うまいな。ポイントセンサー当ててから攻撃ってのが理想かもね。攻撃で倒した。一発当てた。攻撃倒した倒した倒した。おい、こんにちは。落ちちゃ、いやー落ちてっちゃったな。ヘイヨイカは下泳げないからさ。これやれる。削ってる。ナイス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 。倒したいけど下からだ。めっちゃ狙われてる。上戻って上っていうか、ま、戻って、あーこれごめん、あれだと思った、炭酸ボムだと思った。今ここいる。一回登りたいな。これメインやっぱ使い慣れてると使いやすさはあります。ナイス、ジムそれ倒せる。うれ、生まれ変わったやつ。あー倒せなかった倒せなかった。ちょっとポイントセンサーの使い方がまだ下手かもな。あー天陽になっちゃった。天陽登ってきました。天陽が登ってきました。ほいおい、あぶれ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 、なんか弾一発飛んでってやられちゃった。なんかエリア全然さ取り返せてないんだよな。それだけちょっと心配なんだよな。行くしかねえ、行くしかねえ。あ、これ座れる。お、倒した。でエリア取りたい。オッケー、ナイス。壊れちゃった。
センサーだけつけとこう。気づいた。ナイス。それでかい。お、やった。やった。何それ。あれ消えた。あ、消えた。センサー当てたら消えた。センサー当てとこう。とりあえずポイントセンサー打開つぶしで。あ、味方が追われてる。これ位置角なんだよね。気をつけないで。オッケー、倒した。 KO にさせた。いやー、ごめん。違うとこからなんかクーゲルみたいなの来ちゃったな。いや、押さえができてない俺の武器での。飛びまーす。ナイス。ニューチ。こういう倒した倒した倒した。ポイ戦の力で上から倒した。ここいるね。倒せる。二人倒した。オッケーオッケー。強くなった。スペシャル最強。どこにいんの敵。敵どこにいんの。ここいる。あ、なんかやっぱお風呂いたよね今ね。お風呂先倒すべきだったかな。ナイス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 。エリアは取れてる。これこれさ、スペシャル、え、あ、ステルスジャンプつけてるよね。よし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 。これ一回取られてもいいや。ここから洗濯機は多分相手嫌だと思うので、センサーだけつけておいて。あれ気をつけないで。危ね。上からいけるか。これ上からきついな俺。下に下がろう。ちょっと見られてるから。いや、マジか。危ね危ね。撃っとく撃っとく。あー、そっちないか。これ相打ち、あ、取れない。危ねー。エリア確保はありがたいんだけど。うわー、でもいいガチガチのバトルしてるな。すげー楽しいんだけどさ、このイグザミナーが上にいるのなのか、何が辛いのか分かんないけど、テイウィクが強いのか分かんないけど、とりあえずこれ倒した。下からさ、やれる敵倒した方がいいかも。ごめん、カーリングでやられちゃう。ごめん、ここのバルーン邪魔。ごめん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 。頑張れ頑張れ頑張れ。でもこれ俺ウルトラショットさ、意外とこれ塗らないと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 。ナイスナイス。オッケー、倒した。いや、塗れない。エリア塗れない。ごめーん。ウルショで塗れない。ごめん。塗ったら勝ったのに。イグザミナーの塗りが強くて惜しい。塗ったら勝ったのに。あとちょっとだったのに。洗濯機乗れなかった。はい、よろしくお願いします。マサバ海峡大橋やってまいりました。ずっと高橋経済特でやってたから、なんか戦い方が知ってるステージになったのは少しね、安心感はあるんですけど、やっぱさ、あの、新しい武器が多いと思いきや、でもイグザミナー多いね。やっぱ高橋経済特だからかな。そんな感じはします。とりあえずつけといた。俺もついた。これやばい。無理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 。あと一発で倒せたのに、なんかセンサーついてるから、なんか仕留めに来た。センサーついてるから。ナイスナイス、ありがとう。飛びました。センサーつけたらね、来るからね。ナイス。あー、ごめん、削っただけだ。射程が長いですね。これ飛べばいけるか。いけたわ。クリアった。海長っ。海長いなー、イグザミナー。見られちゃったけど、でも、もう飛びまくるわ。あ、これ飛ばないな。これはさすがに飛ばない方がよくて。うわ、うわ。うわ、ここカーボンすごいギリギリ当ててきた。いけいけ。あー、強いカーボンこれ。ドリンクやってるから、強いな。てか、ドリンクの環境だからエグザミナー多いのか。ポイ戦だとちょっとね、
これやってって言うぐらいしかできないですからね。やっべ仲間の、あーちょっと時間ばかりが経過して。オッケー、ナイス。やったこれとりあえず濡れるか。濡れるな。よし、あ、危ね。一旦これセンサーつけてからのさ、ウルショ強くね。ほら、センサーウルショめっちゃ強い。ナイス。センサーウルショめっちゃ強い。オッケー。来るな。センサーもらったので帰ります。これセンサーウルショ食います。あー仲間削ってる。あー相打ちなんだこれ。イグザミナーの多分結構あれだね、パーってくるんだね。さっきからねエリアいい勝負しててすっげえ面白いですね。ナイス。これは仕留める。あーごめん、あいつだ。俺ね一応ねスペシャル現象つけてるからね、途中でやられてもね溜まった状態なんですよね。あのやっぱ溜まりづらいから、この武器サブが炭酸の時とはまた違ってね、あの難しいので削っただけだ。センサーつけとこう。いや来そうだな、来そうだけど、これ1枚持ってった。ここにいる。オッケー、倒した。オッケー、荷物した。これ飛んできてるか？オッケー、やったー。クリアは取ったね。クリアはしっかり取った。オッケー。はい。つけといて。こうまた押さえで貯めとくか。ちょっとスペシャル貯めるべきな。あー、やられちゃってる。うわー。オッケー、来て倒した。オッケー、2人倒した。オッケー、これでかい。ナイスリード。ブレ。これつけて、エリア1人。オッケー、2人やった。助けて。前出てる。これカーモン来てるな。オッケー、カーモンちょっと荒れてるけど、ごめん。カーモン出てるけど、ここいる。うえー、ナイススライドだけどな。めっちゃ集中してる。今カーボンやれたな、一発。惜しかったね。いってるよ。オッケー、倒したよ。ナイス確保だよ。もう結構ぐちゃぐちゃになってる。相手も。もう焦って前出てきてぐちゃぐちゃになっちゃってるわ。これ。ほら。やった。なんか、いい戦いだね。すごい拮抗してたエリアの。やっぱガチエリアってこういうべきでありたいよな。取って取られての展開がすごい面白いの。ありがとうございました。楽しかった。あ、バトルナンバーワンだ、やった。ウルショ、結構いいぞ。ウルショ。はい、マッチングしました。マンタマリア号ガチアサリです。よろしくお願いします。ステージをアサリにしました。武器もダイナモローラーに変えました。ちょっと違うステージ違う武器でもやってみたかったので、ルールでね、ルールもそうなんだけど、だってダイナモが2人になってしまいました。ダイナモを2人に、これはあれだ、イグザミナーか、味方イグザミナー、相手もイグザミナー、相手長射程ばっかだな。長射程ばっかでちょっとあんま、やーなっけ、何これ、チャンシャで今チャンシャに抜かれたんだ。もうダメだ。ダイナモちゃんが。まあ、アサリなんでね。こう、モップリンか。待って、モップリンそっちか。やべ、どうしよう。モップリンやっつけてくれてる。
敵いる。危な。死ぬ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 。危ね。でこちらで場所一回どけるか。よいしょ。あー、これあいつか。でこちらでどけたけど、真ん中今いないっていう、真ん中立てないんだよね、ダイナモ自体がね。どうするかな。拾って、ダイナモ自体あんま使わないから。ナイスナイスナイス、あと一人だけだね。あの子だけだ。チャージャーだけで、チャージャー下ろしてるから。ナイス。削ってる。おーおーおお、吸ってきた吸ってきた。モップにいるのは気をつけたい。デコチラ使うか。デコチラで引かす。オッケー、引いた。一人やった。もう一人やった。オッケー、オッケー、オッケー、オッケー。あー、ごめん。ナイスね。そこにアサリいっぱい散らべてるから、なんとか入れられたら、いいな。せっかくだし飛んじゃおうかな。こんにちは。わっ、こっちが来るよ。うわ、なんで俺なの。うん、今、なんて違うじゃん。今の俺じゃないじゃん、今の。今俺なんだよ。オッケーオッケー、まあいいや。まあいい、まあいい、前に飛ぼう、前に飛ぼう。おー、やめてくれよー。なんでだよー。サメで突っ込んでくるなよー。いいや、普通に行こう。サメやめてよね、サメ。ナイス、おち。相手一人。よいしょ。よいしょ。引いたな。ダイナモン隊って、あれだよな、機動力がないよな。なんかうまく塗りでカバーしていくしかないから、ちゃんと塗ろう。ダメだ。あ、失めたもん。取ろ。取ってあげまーす。あー、仲間ありがとう。ここいる。あ、マジでいる。入れたいけど、無理か。あ、やめて。もうチャイめっちゃ狙ってくんじゃん。助けて帰る。危ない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 。こんなとこ無理だよ。これ守ろう。これダイナモン守ったら強いな。スペシャルだけ気をつけないとな。だから、はいはい、でこのままやりたかった味方の、これこれやりたかったんだよ、守るやつ。でこちら持ってるけど、前は今一人で出ちゃうのもあれだし、一回返すか。さて、長っ。待って、これアサリめっちゃ落ちちゃった。ごめん、ここにアサリめっちゃ落ちてるのやばいな。まずいかもしれん。すぐ行くから間に合わせて、ごめんね。だよね。ナイスナイス。フルフルフル。オッケーオッケー、20で止めたならでかいぞ。これでかいぞ、これ止めたの。ナイス、ダイナモンたち。ヒーヒー。ダイナモンたちってのは俺と味方のダイナモンです。もうやだ、チャージャー、もう。ずっと狙ってくる、エッチ。よしよし、ナイスナイスナイス。守る、守る、守ろう。俺ら真ん中で守りきろう。安全に、正確に、安全に、綺麗に、かっこよく。ダイナミックに、セクシーに、すべてを言って今。俺が思うものすべて言った。ダイナモきついね。だからダイナモ使ってるとすごいね、ほんとに。もういないじゃんだよ、もう。相手。味方うまいね。あはは、強い強い強い。俺なんてアサリ最後集めて終わったよ。何もできなかった。マジで何もしてない試合だ。銀が2個しかないもん。マジで何もしないんだなと思うわ。ありがとうございました。はい、マッチングしました。高橋経済特区です。ステージは、高橋で、シューターいないね。ちょっとね、武器変えてソイチューバーできました。よろしくお願いします。相手もシューターがいないな。
塗りがね、この炭酸ボムでできちゃうから、ね、炭酸ボム投げて、エリア塗ろうかな、作戦。ね。ここ登れんのいいな。あー、ダメだ。倒せなかった、モップリン。ちゃんとチャージしてから行くべきだな。俺、この武器使ってるから。オッケーオッケー、あそこで炭酸ボム、だから、投げよう、だから。この上にいるのは、いや、待って、炭酸ボム投げたいけど、俺、被るな、これ。エクスプロッシャーとやることが被る。あ、上にいるのに。当たんね。あ、もう悔しい。OK、倒せましょう。OK、パシャパシャ攻撃ですね。OK、攻撃だ。OK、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 OK。もういいや、X と被るから、X と被るから、ちゃんとメインで倒そう。本当、本来だったら、炭酸ボムをね、こうやって投げる予定だったんだけど、抜いた。うわー、ちょっと、一回、エリア塗らないとね、これ。オカオカナイス、ナイス、ナイス。ふっ！ふっ！あ、変なとこ当たった！待って、俺狙っていいのそれ。お、抜いたわ。どうした？俺狙っていいか、エリア。あー、惜しい！今、エリアがワンチャンあったなぁ。シューターいたらワンチャンあったな。勝ってたなぁ。すげぇ狙われたな。ここいる。ナイス。後ろ来るかも、これ持ってる。オッケー、倒したけど仲間やられちゃった。モップリン強いね。相手のモップリンがやるね。でもエリアね、作れるから。こんにちは。これいけるかな。オッケー、倒した倒した倒した。あー。助けて。なんかいるな。で、エリアキープしよう、これ。エリアキープ、エリアキープ。左の、こう倒せる、これ。ただ、俺行きたくないな、これ。炭酸投げるけど。今行ける、今行ける。OK、倒した、倒した、倒した。頼む！マジで頼む！マジで頼む！あー！仲間！仲間！いや、マジか！中隊いないのが多分、響いてるな。中隊内の響いてるんで、エリアだけ炭酸で止めて、ナイス2打ち。あ、うまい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 、マジでうまい。 OKOKOK。 あとほんと対面だね。対面をしっかりできればこれ出てくるよ。気をつけてね。どうした？あ、そっちか。抜け、あ、抜けないか。オッケーオッケー、焦りはしない、焦りはしない。ナイス抜き。俺狙ってくる、ずっと多分。あ、登れない。登れないです、これ。ポップリン下からやれないか。エリア塗りに行ってるな。オッケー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 。あれ？あっちも炭酸あるから炭酸で塗れると思うんだけどな。やったー。ラッキーラッキー、楽しい。なんか新シーズンめっちゃ遊んでますね。めっちゃ楽しいです。ごめんなさい、長い動画になってしまいましたが、ここら辺にしときます。ありがとうございました。